皆さんこんにちは。たくさんある動画の中から選んでくださりありがとうございます。さて、エルサレム会議後の聖書の生い立ちナンバー2としてお話ししたいと思います。今日はその中から、空本文ヘブル語聖書から70人訳聖書へ、そして現代へというテーマです。さて、イエス・キリストの復活後、キリストは天に帰る前に弟子たちに世界に向かって宣教するように告げられました。マルコ伝16章15から19、大変有名なところですがお読みします。それからイエスは彼らにこう言われた。全世界に出て行き、すべての作られたものに福音を述べ伝えなさい。信じてバプテスマを受ける者は救われます。しかし信じない者は罪に定められます。信じる人々には次のような印が伴います。すなわち、私の名によって悪霊を追い出し、新しい言葉を語り、蛇をもつかみ、たとえ毒を飲んでも決して害を受けず、また病人に手を置けば病人は癒されます。主イエスは彼らにこう言われた後、天に上げられ、神の右の座に着かれた。さて、弟子たちはこのキリストの言葉に従って、キリストの言葉を語るためにユダヤから旅をしながら語り始めました。その後、ローマ軍によってエルサレム陥落が70年にあり、ユダヤ人は国を失い、ユダヤ人たちは世界に散り始めました。世界に散り散りになっていったのですが、彼らが定住した町シナゴグー街道で旧約聖書の言葉を中心とした礼拝を神に捧げていました。エルサレム陥落以前にキリストの弟子たちが集まり、エルサレムで大きな会議が行われたことは、旧約聖書の生い立ちナンバー1でお話しした通りです。このエルサレム会議では、イエスの弟ヤコブがキリストの語った言葉と言動と旧約聖書を結びつける大きな働き、証言と勧めをし、承諾されました。エルサレム会議は紀元49年頃にエルサレム陥落前に開催された初代教会における最大の会議です。このことは使徒行伝15章に記されています。パウロの第一次伝道旅行によって誕生したクリスチャンたちとユダヤ人キリスト教徒の間の問題について初めて公式な見解を与えたエルサレム会議です。ユダヤ主義的クリスチャンの主張に対して、アンテオケ教会代表のパウロとバルナバを迎えてエルサレム教会で会議が開催され、最初にパウロの宣教報告があり、続いて問題解決のために激しい論争があり、審議がなされました。その結果、律法を守ることから異邦人を解放して、信仰によってのみ救われることが確認された。さらに偶像に備えたもの、地と締め殺したもの、不貧困を避けるようにと申し合わせ事項を異邦人に書き送った。このことから、私たちクリスチャンもキリストを信じることができるようになり、神がアブラハムを通して語られたことが実現するようになりました。あなたの名を通して多くの国民が祝福されると旧聖書に書いてあります。創世記12章3節をご覧ください。ヤムニア会議について、
紀元後70年にエルサレムが陥落しました。その後ユダヤ戦争終結し、紀元後90年代にユダヤ教、主にレビ族、パリサイ派のラビたちによって行われ、マソラ本文、ユダヤ教のヘブライ語聖書、レビ族の祭司たちが神の言葉を書き写して保存してきました。マラキ2章の7節、申命記31の25節、申命記17章18節、マタイの5章18節。この定義と分類を決定した会議のことをヤムニア会議と言います。世界に散り散りになったユダヤ人に向けて、キリストの教えと旧約聖書の教えを結び合わせる働きをした一人にパウロの働きがあります。そしてそのパウロは世界に散ったユダヤ人に対して多くの手紙を送り、旧約聖書の解き明かしと応用とが手紙として書き送られました。旧約聖書に触れたこと、書かれたことが土台となって、新たに新約聖書の土台ともなり、逆に言いますと、旧約聖書に書かれていないこと、触れない教えは新約聖書として認められないのです。使徒の17章11節もご参考にしてご覧ください。世界に散ったユダヤ人1世から3世へと、その信仰と聖書は受け継がれてきました。しかしユダヤ人の中でヘブル語、またアラム語を理解する人々が2世のから3世へと減少してきました。またユダヤ人以外でもキリストの教えを信じる人々が増えてきました。それらのことが背景にあって、正しい旧約聖書を2世3世を含めて後世に残すために、旧約聖書を確認し合う会議がヤムニア会議でした。旧約聖書のみを聖典としたために、キリストの4つの福音書、パウロ書簡をも認めず、異邦人のクリスチャンをシナゴクーから締め出し、ユダヤ教の原点にもなりました。いわばキリストの教えから分かれた会議になりました。70人訳聖書の成立。当時の世界共通語であったギリシャ語で旧約聖書、この時に翻訳された聖書を70人訳聖書と言います。エジプトのアレキサンドリアの町で翻訳された聖書です。紀元前200年頃から紀元前180年頃に完成したと言われます。これはおそらくヘブル語のから訳された最古の聖書翻訳だと言われます。パレスチナから72人、イスラエル部族10人の代表して6名ずつが集まり、ヘブル語の旧約聖書をギリシャ語に翻訳しました。2名1組で個室に入り翻訳しましたが、完成した翻訳を見るとそれぞれに分かれていたにもかかわらず一致したという話です。形骸書、外典、義典などの名で知られる文書群も一部含まれました。この中には原文はヘブル語あるいはアラム語で書かれた、その存在はギリシャ語、シリア語、ラテン語、エチオピア語などでしか伝わっていなかったものもあり、その一部は例えばトビト書のようなアラブ語の形で司会文書の中に出てきたものもありました。他に第2、第3、第4のマカベ書のように、当初からギリシャ語で著作
創作が疑われると考えるものも同時に70人訳聖書の一部を成しています。土台原本はヘブル語聖書からですから、最初から外国語ギリシャ語で書かれたものはヘブル語にないものは聖書としては認められない。なぜならヘブル語が正式公文書文書として認められていました。アラム語は日常会話日常用語では公文書にはなりませんでした。1世紀末ユダヤ教はヤムニア会議でヘブライ語原文聖書写本を持っていない文書を排除することを決定し、これが現在のマソラ写本の範囲を決めております。この時排除された文書をユダヤ教では外典と言います。一つ重要なポイントは、写本翻訳には重要なルール、基本的な考え方があります。マソラ本文、ユダヤ教のヘブル語聖書、決して記憶に頼っては書いてならない。必ず元となる写本を見てから書かなければならない。レビ人が偽りの文書を書いて残してはいけないために、大勢の人が写本を確認し合いましたといったことをはじめとする、ユダヤ教で定められた多くの非常に厳格なルールに従って作成されているため、聖書の定義と分類を決定したのがヤムニア宗教会議でした。原本になる聖書を書き写すとき、レビ人 2,3 人もしくは4人で書き写し、誤字脱字原本の本文に書かれていないことまで書き込まない、付け加えないなどと間違いをチェックしながらの写本を重ねました。レビ人が書き写すという役職もありました。元になる写本も一つだけではなく、いくつかの残されていた写本に書かれていた共通した文章だけが聖典とされたわけです。これらの基本的なルールは創作文書を避けるためでした。マルチン・ルターは旧約聖書の定本をヘブライ語およびアラム語の写本を持つ者、すなわちマソラ本文に書かれた旧約聖書のみを聖典としました。旧約聖書に共通していない新約聖書と合わせて、それらは外典としました。その影響下にあるプロテスタント教会では、70人訳に含まれる文書を聖書と呼びますが、マソラ写本聖書に含まれない文書を外典とみなしました。その基盤はヤムニア会議で決定されたヘブライ語写本、すなわちソマラ本文写本、ヘブル語の聖書を原典として確信し、現代に引き継がれています。繰り返しますが、70人訳聖書に書かれてあってもヘブル語の聖書に書かれていない文書は原典として、特にプロテスタント教会の聖書からは排除されました。結果的にギリシャ語で書かれた70人訳聖書と区別された結果となりました。今までご覧くださったことを感謝します。また続けて別のテーマで動画を作っていこうと思っています。どうぞよろしく。また聞いてくださった方々に神様の祝福がありますようにお祈りします。